今治を元気にするアイデアを募集するアイアイ今治グランプリの審査結果が発表されました。今治市では町の活性化を目的に昨年3月からアイアイ今治キャンペーンを展開し、ご当地スイーツの開発やロゴマークを活用した PR などに取り組んでいます。昨年9月からはアイアイ今治グランプリと題して、今治の活性化につながるアイデアを広く募集し、一般・小学生の2つの部門に合計218の応募がありました。そのうち一般部門では自由なテーマで課題解決のアイデアを募集し、市内・県内のほか1都2府9県から147件の応募がありました。そしてプロジェクトの関係者による投票審査の結果、今治市の湯山君吉さんのアイデア、しまなみマラソンがグランプリに選ばれました。マラソン愛好家で国外でも走った経験のある湯山さんは、しまなみ海道のロケーションがマラソンの聖地にも十分になり得るとし、今治シティマラソンをしまなみマラソンにランクアップしてほしいとアイデアを出しました。また小学生部門は今治の新名物をテーマに71件の応募があり、関係者による投票と一般による公開投票で審査が行われました。その結果、グランプリには神戸市立本山第一小学校4年山口夢香さんのアイデア、バリオカミルクティーが選ばれました。夢香さんの大好きなタピオカミルクティーと今治のゆるキャラバリーさんをコラボレートさせたアイデアで、バリーさん型のタピオカや器、オレンジ味のミルクティーなどで今治を PR しています。夢香さんの祖父母が今治に在住とのことで、今治を訪れた時に飲めたらいいなと商品化を熱望しています。今治市ではグランプリ等のアイデアを広く知ってもらい、今後のまちづくりに生かしていきたいということです。各部門の受賞アイデアの詳細はアイアイ今治の公式ホームページでご覧いただけます。